はい、あ、24歳の。いや、ありがとうございます。リバースになりますね。ということで、24歳になりました。チキンとソーセージ飲んでください。じゃあ、乾杯してみましょうか。おめでとうございます。ありがとう。電動してるわ。熱電動ね。うめえ。冷えたステンレス。うわ、今年は1000杯生飲みます。おー、1000杯無理だな。1日3杯ペースで行くということになります。1000杯、いや500杯飲みます。なるほどね。これ別目標ね。はい、確かにプリン体だけどね。酒は百薬の長。食べてもいいですか。食べてみましょう。じゃあちょっと皆さんシュラスコいただきます。いただきマックス。いや強い。どうも、電気つけて。おめでとう。こんにちは。こんにちは。お疲れ様です。走ったよ。どうしたの。走るんだ。みんな言ってくれたの。急に走るんだから。あ、もうね、持ち上げて。ゆるくない。もっと明かりつけた方がいいんじゃない。はい、あの、お祝いしてもらって24歳を迎えたソータさんです。おめでとうございます。ありがとうございます。ちなみに宇田に今、あの、可愛い後輩と、あとは、あの、もう大西くんです。ね、はいはいはい。第1回のソータの部屋ゲストでね、はい、好評だったからね。愛しの後輩カズくんも後々出ると思います。そう、ソータの部屋楽しみに。もうちょっとしたら出演してもらって、はい、まあ、そんな感じで。じゃあ24歳の抱負、はい、ぜひお願いします。まあ、24歳は3と4ってちょっとこうなんかだいぶ、あの、僕の中でなんか大人になったなって。23と24ね。そうですね、うん、そこの変化をまあ行動で示していけたらなって思います。なるほど、はい。3と4の変化、まあその響きとして違う感じを違います。だから3の時の自分よりも4の自分の方が大人になるっていう。はい、皆さんお気づきの通り少しお酒入っております。でも当たり前ですよね、はい、当たり前だけど、まあ、まあみんなでお祝いしね。まあなんか4になったことによって、うん、なんか日頃会う人がなんか年下が多くなったんですよ。ああ、さっき言ってたね。いつもよりも、うん、で、後輩も、まあ、当たり前に多くなってくるんで、まあ、その辺をなんかいっぱい可愛がって、あの、育てていけたらなって思います。そうですね。じゃあちょっと後進の育成みたいなところにも力を入れて、はい、花足社長の、あの、受け継いで、お、はい、あら、継いでくださると。田中社長も結婚も老けてきちゃったから、はい、お願いします。若い子は27歳の先輩を27歳の先輩常に見ながら、はい、確かに、はい、じゃあちょっと今日はね、こうタイムリーに4月6日がお誕生日ということで、4月7日にこの動画をね、ほぼ無編集で上げるというね、流れなんですけれども。いや、こっからだよね。そうだね、4月6日も、はい、まだ時間あります。まだ時間ある。そうですね、まあ、後でもうちょっと多分仲間が、あの、来てくれるのを、あの、想定してるんで。第1弾ですね。そしたらみんなでちょっとまた写真撮ったり、あの、動画撮ったりしましょう。ちょっと今しっとり感やしっとり、ね、雰囲気もしっとりしてるから。だいぶしっとりですね。はい、と、はい、いうことで、じゃあ皆さんありがとうございます。はい、今年もよろしくお願いします。今年もよろしくお願いします。よろしくお願いします。